お疲れ様です。お疲れ様です。今回は、日露戦争最大の激戦を制したにもかかわらず、武将という評価を後世から頂戴している将軍、乃木マレスケについて、203高地での戦闘経過を踏まえ、乃木マレスケが本当に武将だったのか、実は合理性ある名将だったのではないかという話をしていきたい。小説の影響が大きいんだろうけど、203高地の攻略戦で突撃を繰り返して多大な犠牲を払った将軍というイメージが強い気がする。あと、明治天皇崩御に伴う殉死のイメージも強い。203高地は言わずと知れた日露戦争の陸戦で最も有名なエリアかもしれないが、まずは乃木マレスケ率いる日本陸軍の第三軍が、なぜ帝政ロシア軍の主力がいるわけでもない、乱暴に言えば放っておいても良さそうな端っこのエリアだった余順要塞の攻略に投入されたか、その理由から見ていこう。賀新章丹の軍備拡充の後、日露間は国交を断絶、日露戦争の開戦となった。乃木さんは第三軍なんだよね。乃木大将が第三軍を率いたということは、第一軍と第二軍が先行して存在したことを意味する。日露開戦を受け、まずは野戦の猛将として恐れられた黒北目元の率いる第一軍が大陸に渡った。黒金スキーだね。第一軍には近衛師団が含まれていたので、乃木大将は国内の留守近衛師団の師団長に進歩された。留守番役の師団長だったんだ。ついで第二軍が編成され、第二軍には、後年元帥府に列することになる奥安方が司令官として就任し、大陸に派遣された。画像を見て思うけど、この時期の陸軍の将軍って、昭和陸軍の将軍と顔つきがちょっと違う気がする。黒北目元は特に猛将って感じがするね。実戦経験の違いなのだろうか。第二軍は両東半島に上陸し、守備よく大連を占領したが、日本軍からすると、その隣には気になる要塞があった。気になる要塞ってどこ？余順要塞だ。日本陸軍は両東半島と朝鮮半島から北進して帝政ロシア軍の主力を捕捉しようとしていたが、この力の方向とは異なる位置にある余順要塞を懸念しなければならなかった理由は2つある。どんな理由で？一つは、補給基地である大連港の脅威となって補給線が脅かされる危険があったこと。もう一つは、余順が帝政ロシアの太平洋艦隊の根拠地だったことだ。そこで、この余順要塞を封じ込めて補給線を確保するために新たに編成されたのが、本動画の主役である乃木大将が司令官を務める第三軍だった。なぜ乃木さんが第三軍の司令官に抜擢されたの？山形有朋が長州系の将軍をねじ込んだという説もあるんだが、それは定かなところではなく、その説に対し、当時の乃木マレスケは日本で軍司令官級のポストに進歩できる最古参の中将であり、かつ、同人の実戦経験が豊富だったことが考慮されたという説もある。客観的な情報である軍内の人事状況や乃木大将の戦歴を踏まえると、アップ主としては後者の説に賛同したいところだが、もっとも、乃木大将についてはいろんな意見があると思うので、この論点に限らず、この動画で言及する各論点についてはコメント欄にぜひご意見をお寄せいただければ幸いです。かくて乃木大将は運命の第三軍を率いて大陸に渡った。いきなり余順攻撃を実行したの？乃木大将が第三軍司令官となった当初、乃木大将が述べるところでは、第三軍の任務は先行する第二軍の後方警備であるとのことだった。すなわち、帝政ロシア軍の主力とぶつかるであろう日本の第二軍を後方から警備し、補給線を脅かしかねない余順を封じ込める任務が課せられており、要塞を陥落させることまでは想定されていなかったのではないかとされる。そしたらなんであんな犠牲を出して余順要塞を攻撃することになったの？これは乃木大将の意思ではなく、海軍と大本営の意向が作用した。海軍の意向とは？日露の開戦後、海軍は帝政ロシア海軍と制海権をめぐって戦闘を交えていたが、帝政ロシアの太平洋艦隊を余順港に逃してしまうという事態に陥った。余順港に立てこもった敵艦隊は日本海軍との決戦を避けるように出てこようとしないので、日本海軍としては、この余順港に立てこもった敵艦隊を覆滅するために、陸上から余順を占領し、陸上からの砲撃を加えてほしいと陸軍に強く要請した。海軍の要請に陸軍が従う必要があったの？海軍の要請に対しては、陸海軍の統合幕僚会議とも言うべき大本営にて審議が行われ、
これを是認し、大本営より満州軍総司令部にその旨の指令が行われたので、第三軍司令官の乃木大将としては嫌とは言えない状況となった。そして、大本営は少々甘い見通しを持って第三軍を余準攻略に投入することとなる。少々甘い見通しとは、余準攻略に必要な戦力の見積もりだ。すなわち、第三軍は戦力を逐次増強されつつあったが、第三軍に対する当該戦力増強が完了する前に、少々無理をしてでも余準の攻略に着手するよう大本営は指令を発した。あんな堅固な要塞だったのになんでそのような指令を。日清戦争の時はね、余準はびっくりするくらいあっさり落ちたんだ。この経験が悪い方向に作用し、大本営や満州軍総司令部としては、第三軍が完全な戦力になる前に攻撃を開始しても、余準攻略なら大丈夫だろうと楽観視していた節がある。結果論かもしれないが、余準攻略には特に火砲と弾薬を大量に備蓄して臨む必要があったところ、これの増強を待たずして余準攻略を開始した点に、まずは失敗の一因があったのではないか。それはすなわち大本営のミスであり、乃木大将に直接の責任があったかというとやや疑問を提示せざるを得ない。大本営や満州軍総司令部と、霊下の師団長らに挟まれた中間管理職の悲哀と言っては言い過ぎだろうか。さて、乃木大将率いる第三軍は、余準攻略を目指してまずは前進陣地を叩き、これを占領の後、余準要塞の包囲戦に移る。この時点で、第三軍の取り得る作戦案は2種類あり、この2種類のうち、どちらを選択するかで幕僚陣は結構揉めることとなった。2種類の作戦案とは、すごいざっくり言うと、余準要塞を東北から、すなわち真正面から攻撃する案と、もしくは奇襲的に西方に回り込んで攻める案の対立だった。奇襲案が良いんじゃないの？そう単純な問題でもなかった。後年、乃木大将が批判されるところとしては、なぜ正直に真正面の東北から攻めたのか、奇襲的に西方から攻めればよかったのではないかという批判がある。しかし、地形上、西方は敵軍からの砲撃にさらされやすく、かつ、道路状況も未整備だったので味方の砲兵を迅速に展開できないという事情もあった。加えて、余準要塞にこもる帝政ロシア軍の将校団には、日本軍が西方から攻めてくる可能性を指摘していた将軍もいたから、奇襲の効果も乏しかったのではないかという説もある。さらに、余準要塞を陥落するために最も重要な攻略目標が、東北方面には存在した。最も重要な攻略目標とは、砲台だ。この砲台に据え付けられた帝政ロシア軍の砲台は、その標高と威力により、日本軍にとって最も脅威となる存在であり、逆に言えば、帝政ロシア軍にとっては最も頼りになる存在だった。したがって、余準における戦闘全般を結果から振り返ると、この砲台を最重点目標に施行していた乃木大将率いる第三軍の考えは正しかったのではないかと思える。それくらい大事なエリアだった。その砲台って203高地なの？全然違う。この、余準要塞の砲台を取るのか、それとも203高地を取るのかという目標の対立をめぐって、余準での戦闘経過に従い第三軍や満州軍総司令部では議論が激しくなっていくんだが、まずは第三軍は砲台の獲得を目指し、東北方面からの攻撃を決断する。あえて真正面から攻めるの？乃木大将がその決断をした背景には、西方に回り込んで奇襲を起とすると、味方の補給路を余準要塞の正面にさらして危険に陥れることとなり、結果として失敗する公算が大きいという考えがあったのではないかという説もある。さて、第三軍は準備を整え、いよいよ第一回総攻撃が始まった。肉弾戦の始まりだね。そこも乃木大将が後世から批判される際のワードとして有名なんだが、この第一回総攻撃を開始する前、乃木大将が持ち前とする慎重さと合理性を示す動きがあった。合理性ってどんな行動？弾薬の準備遅延を理由として総攻撃開始を1日延ばしたんだ。乃木大将としては、ただ歩兵を突貫させることで余準要塞を攻略しようとしたのではなく、
まずは砲兵によって十分に要塞や捕類を叩き、そこに歩兵を送り込むという、まずは砲兵が耕すという発想のもと、大本営あたりが嫌がりそうな攻撃開始日の延長を決断してまでも、弾薬の補充に努めたそうだ。そして翌日、野戦砲兵部隊や工場砲兵部隊の一斉射撃により総攻撃の幕が開けた。総攻撃は成功したの。第三軍の激しい砲撃により、帝政ロシア軍の捕類では弾薬庫の爆発や火砲の無力化など損害が相次いだが、歩兵による突撃に対しては帝政ロシア軍の反撃が激しく、第三軍にとっては不守備に終わった。この第一回総攻撃は失敗に終わったという評価が多い。ここも意見が分かれるところなんだが、乃木大将は戦場を見渡せる高台で戦局を注視しつつ、失敗と悟ったら退却を即断するところがあり、これは合理的な決断力のある将軍という評価がある一方、旅順要塞の攻略戦を長期化させたという批判もあるところだ。さらに、まずは砲兵で耕してからという合理的な戦術を取る乃木大将にとって、第三軍に補給される砲弾弾薬の量は過小だったようで、工場砲兵部隊より、このまま砲撃を続ければ明日には弾薬が底をつくという上心もあり、乃木大将は総攻撃中止を決断した。第1回総攻撃は、第三軍に戦死傷者が1万5000人以上生じた激戦で、旅順要塞に立てこもる帝政ロシア軍の頑強さ、そして莫大な金と資材を注ぎ込んで強化された近代要塞たる旅順要塞の防衛力を示した戦闘だった。しかし、乃木大将は、日本最強の北鎮部隊と恐れられた第七師団、そして捕虜を耕すのに絶大な威力を発揮することとなる28センチ榴弾砲の増援を得て、旅順要塞を追い詰めていく。203コーチが出てこないじゃないか。仕事の関係で前編はここまでだが、後編は203高地をめぐる第三軍、大本営、海軍の熾烈な鞘当てを中心に、乃木大将が203高地、さらには旅順要塞を陥落させるまでを解説したいと思う。さて、以上の通り解説をしてきたが、大日本帝国陸軍の軍人を中心にした本チャンネルのメンバーシップのご紹介です。メンバーシップって何を得られるの？画面にあるバッジの使用、メンバー限定の動画が視聴できるなどの特典があります。動画はアップ主が一般公開を躊躇するマニアックなものを今後もアップしていく予定です。ちなみに直近の動画は、笑顔の軍人最小桂太郎です。詳しくは画面下の概要欄にあるメンバーになるというボタンを押しますと詳しい紹介動画を見ることができます。ちなみにボタンを押してもすぐメンバーに申し込むことにはならず、紹介動画が流れるのみですのでご安心ください。また、概要欄の URL をクリックしても紹介動画を見ることができます。ここまで見てくれた人、ありがとう。秋田号を引き続きご愛顧ください。